9分でわかる、長篠設楽原の戦い。1、武田信玄の後を継いだ武田勝頼は、積極的に侵略活動をしました。1574年1月、武田軍は美濃国の明智城攻略に向かいます。明智城が窮地に陥っていることを知った織田信長は、自ら軍勢を引き連れ救援に向かいました。ところが救援は間に合わず、明智城は武田軍に奪われてしまいました。5月にはとうとう美濃国の高天神城攻略に向かいます。徳川家康は信長に援軍要請しますが、当時信長は京周辺で戦いを繰り広げていました。そのためすぐ要請には応じられず、ようやく応じたのは1ヶ月後。残念ながら救援は間に合わず、高天神城も武田軍に奪われてしまいました。